この緑のドラゴンが現れて、実際に乗ってですね、導かれて霊界という世界に、赴きます。そして、舞台はですね、主に、四国の土地を巡ってですね、いろんな四国の山々が紹介されています。なので、山というとなんか四国の山かなっていうイメージが最初に、してしまうんですけども、最初のタイトルがねバーンと出てくるところもある山が見えます。すごく意味深な感じがしますね。この山ね、チェックしてほしいですね、まずはね。そしてはい、この龍介君が乗る飛行機、これもチェックしてください。私細かいところどんどんチェックしますのでね。飛行機の会社名は何でしょうか。これも見ておいてくださいね。